なんだあのスープラ、むちゃくちゃかっこいいんだけど、美しきライティングに照らされ、キリッとした顔つきと、白く輝くメタリック、息を飲むほど美しい。こんなものを見せられて、これから乗れるなんて。スマホ画面で見たら基本的にダサいスープラだが、今回ばかりはそのかっこよさ、画面越しでも伝わっていそうだ。内装も美しい。レザー、カーボン、デザイン、1200万円級の高級感がある。悪く言えばトヨタ要素を感じないが、この美しき姿、天使だ。LFA にも近い世界が、ここにあると感じた。ずるいぜトヨタ、BMW の曲がりだけで、こうも心に響くものを作るか。まだエンジンもかけていないが、この美しさとかっこよさ、俺は LFA 以上だと感じてしまった。大柄なフードに収められた直録、このスープラ、心に響いてくるものがある。実物を水乗らずして、スープラを語るものはクソだ。そう吐き捨ててしまう美観。BMW でもレクサスでもない世界がここにあり。ボンネットダンパーの事故と自力強し、LC500 のおよそ半額で、こんなもの売っていいのか、BMW の M5 にも買っているというのに、やはり新車価格1200万円級に感じる見た目だ。700万円台は、価値を考えればバーゲンかもしれんな。しかもそれだけの車が、1時間1500円で借りられるときた。東京都民は羨ましいな。ドアノブの形状と塗装から質感が違う。ボディのプレスラインもスーパーカーの域にある。エンジンもかけてないのに感動して、見入ってしまったよ。迫力があって素晴らしいが、深夜に指導するにはうるさい。シフトノブがよくわかんなくて戸惑いましたが、霊感時のアイドルアップでうるさいので、もう発進してしまいましょう。小回りは意外と効きますが、バブルみたいな丸っこいボディと相まって、やっぱ横幅でかいっすね。あと、エンジンの低音のうなり。燃料噴射量がアイドリングと変わらないような、超低負荷領域でも声が確かに聞こえてくる。でもなぁ、やっぱり運転しづらいなこれ。丸っこくて、物理的にも横にでかいボディ、道に対して収まらないサイズ感だぜ。横幅は1865ミリ、バブルボディが悪さしているな。サイズ以上にでかく感じてしまう。そして何より意味わかんないのがウインカーとワイパー。左右逆についているのは仕方ないが、なんかゴテゴテしてて電子式で、使いこなせない。丸じゃなくて上下方向に高い形状はまるで BMW で、ハイテク高級車感が出てかっこいいんだけど、まあ使い勝手悪くて、慣れなくてイライラするよね。エンジンの低音が気持ちよく、何よりステアリングの革の触り心地、しっとりしている。気持ちのいい肌感だ。簡単の声が漏れる。なるほどな。なるほどな。すべすべなステアリングと、この暖気徐行でも感じる音。直録エンジンの確かなる主張、深夜に出るには迷惑なレベルでうるさいけど、だからこそ音が聞こえてきて、これがまた気持ちいいんだ。何よりも内装がかっこいい。また愚痴るけど使いづらいんだが、カーボンと赤レザーの組み合わせが心にグッとくる。低速旋回時の取り回しは良好。横幅はでかく、丸っこいボディは車幅把握の邪魔をするが、いい感じだ。ワイパーとウインカーが逆であるストレス、狭くてはみ出してそうなボディ、この直線を走ってて、とてもとても窮屈だ。慣れないミラー調整をしつつ、なんとか物理的に、車線内に収まっていることを確認。なんだこのワイパー、オートワイパーがあるけどちょっと反応遅い。感度変更はできるだろうが確かめる余裕なし、この時点で感じてしまった、ハイテクすぎる。こんなもの使いこなせないと、BMW のお家芸であるインフォテイメントシステム。どう使えばいいかわからん。オートライトも、どのボタンが何をするんだ。組み付け精度、質感、多機能さ、BMW の次元の高さを突きつけられ、乗り手の心として私はついていけない。乗り物ばかりハイテクになって、人間が置いてけぼりにされた。先進性に浮かれ喜ぶ反面、悲しくなってくる。まあ人生初の BMW だからな。いくら好きだからって、予習なしでポンと乗って、使いこなせるものじゃないってことだ。運転中の世界観は、もう完全に BMW。トヨタ要素はない。本当にどこにもない。ステアリング中央のトヨタロゴなんか、目に入らないし、そんなもん貼ってあるだけだ。ほう、アイドリングストップか。この霊感時の低回転走行で、ノッキングの一つも起こさないし。ガタつきもせず瞬時に始動して、滑らかに 1.5 トンあるボディを発進させる。ここら辺はさすが BMW というか、伊達にスーパーセダンを作る会社じゃないですね。超低回転域でのスムーズさと、上のパワーの完全なる両立。アイドリングストップは切りました。押しやすいところに置きますよね。いい低音だ。ガソリンスポーツカーの、世界の作り方をよくわかっている。相変わらず雨の首都高で、大パワー FR での合流加速。だが不安感は一切ないぞ。滑らかに伸びるエンジン音が気持ちいい。低回転域は低音を響かせ、高回転域は感応性を出す。これは LFA の時と似たような音の出し方なんじゃないか？さあ並走時間が一瞬の合流。頼んだぞ BMW 製スープラ。
人は伊達じゃない。あと、DCT の変速も電光石火で、このスパスパ切り替わっていくギアが、ハイテクマシンらしさを際立てている。この速度で巡航していてまず感じたこと。しっとり、本当にしっとりという言葉がよく似合う。剛性高く固めるのかと思いきや、空飛ぶ絨毯のようなフィールだ。車やバイクを運転していて、ただの機械ではなく、別の生き物に感じることってないかい。それは火を吐くドラゴンであったり、懐いてくるようなペットだったり、暖気も終わってもう回転数上げてるけど、スープラのそれは、女の子というか、天使に近いと感じたよ。でもスポーツモードに入れたりギアを変えると、シフトショックなしでスパッとギアが変わる。エンジンもその瞬速シフトに付随する。この BMW スープラ、乗ればわかるけど、なんかタコメーターの直径が小さいんだよね。その小さい液晶メーターの中で、針がスパスパ動いていく。クイックさが演出される。ちょっと待て、今調べたら DCT じゃなかったぞ。普通の8速 AT らしいぜ。なんと、R35 の DCT よりも速く、自然な変速フィールなのに。素晴らしい音だ。直力の高揚感、ただ回るのではなく、感動を伴って伸びていく、ハイテクな機械でありながら、人間の感性に響いてくるような出力がある。電子化の中で、確かに心が残っている。これだけ新しい世代の BMW だ。ありとあらゆるところに電子の手が入り、それが壁となって、運転手と車の一体感を、なくしてしまう結果となってもおかしくない。でもなぜだろう、どうやっているのだろう、あるはずの機械と電子の介入を感じない。車と神経が繋がっているようだ。むしろ車の方が、乗り手に対して、ただの目的地への移動ではなく、運転そのものを浮気せず感じろと、突きたがってくるような、ハイテクさの中に残る、感性に響くフィーリング、それがこのスープラの持つ世界です。なおそのハイテクさ、結局使いこなせなかった模様。まあ仕方ないよ、初見の人間に扱えるものではない。 C1 への移動中に、ナビシステムの操作を試してるけど、全然わかんねえ。でも、アイドリングストップ、パドル、スポーツモード、電子式パーキングブレーキ、ここら辺は一発でわかってしまう。わかってるじゃねえか BMW、90年代から変わらぬ運転の楽しみ、それをハイテクさで邪魔させない、6気筒エンジンゆえの気持ちのいい音、振動、高周波音が体に直接響くよ。雨の首都高であることを忘れさせるシャシー。そのドイツ的な道に動じぬ安定感の中で、このエンジンがダイレクトに心を揺さぶってくる。実はステアリングを切っていった時、なんかこうフロントタイヤを通じてタイヤの面圧を感じるというか、そういうフィールは全然ないんだ。ステアリングの路面なぞり感というのかな、それは GR プリウスの方がダイレクトだな。ずっとこんな感じでマニュアルモード中回転以上です。エンジンが気持ちよさすぎるんだ。ハンドルを切っていって、不安感は何もない。雨だよね？雨の深夜の首都高だよね？1台作ろう。それなんだ。プリウスから分岐した驚異的なハイブリッドエコカー。
ターによる、メーカーとしての平均燃費の高さ、それゆえにあった余裕と開発コスト、合理性ではなく、完成で突き詰めた世界。LFA と重なるような官能性と迫力。メーター内の、燃費のために7速に落とせ表示、アイドリングストップ、エコモード。あまりにもエンジンが気持ち良さすぎて、他のことを分析する余裕がなかったよ、ごめんね。あと、高回転域まで踏んだが、限界領域まで攻めてはいなかった。そんなことするまでもないだろう。ただなんか、プリウスに慣れてる体として違和感だったのが、ステアリングかな。ラックアシスト方式っていうらしいんだけど、なんかこう、乗り物との接続感が薄い気がしてね。重量配分や接点部が効いてるんだろうけど、スイスイ曲がっていく。旋回性はとても高いと言える。ちょうどこれから左コーナリングなんだが。おいおい。ここで迂闊にベタ踏みすると事故るぞ。しばし我慢だ。ただ馬力を出すんじゃなく、感
方がおかしいってもんですね。そこで入ってくるとは大胆な。そうなのです。この先で右に分岐。C1 ともお別れです。これの前に初期型86、この直後に Z34 に乗ったわけだけど、それぞれやっぱり、違うんだな。安い割によくできた86、安く V6 を楽しめる Z。どちらも素晴らしい。特に中古が革命的に安いからな。普通に買って維持していける価格で、あれだけの体験を得られるなんてな。例えば10倍高い車が、10倍以下と言われると迷うだろう。だが、スープラの官能性の前に、そうとは思わない。高いものだけが持っている良さ、ぼったくりじゃなくて相応にいいからこそ、固定ファンがついて存続するブランド、これは車だけの話じゃないですよね。値上げした店にはすぐに行かなくなり、高い高いぼったくりだ、コストダウンだという、安いのはいいことだが、安さに毒されて、付加価値の出し方どころか、その存在すらも認知できなくなっていく。そういう領域の感性を幼少期から育めるのか、その手の価値観を植え付けてもらえるか、生まれた時点で人生は9割方決まるという理由の一つ。はぁ、いい車でしたね。性欲の領域まで刺激されるようなフィーリングだった。他車との位置関係も気を使いつつ、とりあえず、くそ狭い路地裏の駐車スペースまで車を持って帰りましょう。まだ20分しか乗ってないなんて、嘘だろ、2時間以上はあったはずだ。最後の最後にウインカー間違えるんじゃねえ。うわぁ、わけわかんねえ。ドライブウェイ使用量と考えたら破格ですよね。危険ないペースで走っていても、あれだけエキサイティングなステージが、何よりも歯がゆいのが、気軽にこの世界を体験できるサービスが、手に取るほどしかないということだ。車離れができるのは、この世界を、この感動を知らないから、オートマ免許さえあれば、このレベルの車が気軽に試し乗りできるなら、人生観が大きく変わること間違いなし。世の中の流れに対して、何か突き立てるような意志を持って、生まれてきたマシンだ。私が確認しただけで東京都内に2カ所、エニカの、スープラのレンタルステーションあるんですよ。近郊の方は、ぜひ運転してみてほしいですね。2000円未満で首都高試し乗りですよ。パトカーが先行とは、上で合わなくてよかったな。どうせ飛ばす気もなかったし、先導してもらえる分、むしろ楽ですな。このステーションは渋谷、代官山エリアにあるんだけど、コインパーキング代だけは高かったよ。今は深夜の2時半だというのに、本当にタクシーが多い。眠らない街だ。それと同時に侮れない闇だ。さっきの首都高とはわけが違う。人を引きかねない危ない直線でもある。ここ50キロ制限なのに、メーター見ると40キロ程度しか出してないあたりに、東京の闇への恐怖心が透けて見えるでしょう。パトカーが前にいるということもあるがな。だいぶ近くまで来たが、この左が本当に狭いんだ。スープラで入れるかわからなかったほど、速度、ターンインのタイミング、最適なところを外すと収まらない。見るからに窮屈でしょう？車体に対して道が狭すぎるでしょう？ミラーぶつかりそうなんだが、響くエンジンの低音、こういう状況下では、騒音になってそうで嫌な感じだ。いくらフィーリングが良かったって、物理的な車体サイズはどうにもならない。ひえー、さっきここを歩いてたら、タクシーのおっちゃんが、50キロくらいで抜けていったんだよね。人が飛び出してきたらどうしようとか、考える私には務まらないお仕事ですね。ここでフロントノーズが長いという弱点が出るぞ。左右の視認性は劣悪を極める。ミラーを参考に、行くしかないんだ。正面に映る、スープラの姿がかっこいいな。狭い路地での取り回しは最悪だと言わざるを得ない。サイズもそうだが、この丸っこいボディ形状がくせ者なんだ。でも、そうである割には普通になんとかなる。慣れちゃえばすっと収まりそうだね。BMW の UI にはなれない。だが、この良さは車の域を超えている、唯一無二でしたね。人生観が変わる感動の試乗体験、ありがとうございました。もうちょっとだけ続くんじゃ。視認性劣悪なマシンには辛いバックだけど、車体サイズや、バックビューモニターの、緑の線のアシストもあって、駐車は楽です。でも、輪止めを確かめようとドアを開けると。は？勝手に P に入ったな。細部の仕様も BMW ですね。ありがとうございました。